どうも、ジラティです。ロストオデッセイパート63やっていきたいと思います。今回はですね、この古の大廃墟内で発生するイベント2つのうち、残り1つをやっていきたいと思います。前回は、そのうちの1つ、パート62のマニーマニー戦でしたね。場所は段丘の岩窟で、行いましたが、発生条件がこの古の大廃墟にあるということで、まずそれが1つで、今から行うイベントが1つ、計2つですね。で、今から戦うんですが、戦う敵は、トルキー女王という名前の敵です。最初にその女王っていう名前を聞いたのはパート60でしたね。でその後いろいろやって、いろいろ分かったので、裏でいろいろ進めてました。でメインストーリーとは違うのでちょっと裏でいろいろやりました。さて、また細かい説明は、後でするにして、生き方がてらっていうのかな、も含めてちょっとここからスタートします。これはボス戦の、手前のセーブポイントですね。どっちにしてもここが一番近いので、ここから行きましょう。途中説明したいことがあるんですよ。今行く間に雑魚にエンカウントすると思うんですけど、全て、カットをしたいと思います。パート60.5、そこで、ボス戦と雑魚戦のまとめをやっているので、もし見たいと思う方がいたらパート60.5を見てほしいですね。全種類の敵と戦っています。で一応基本的に戦うルールとして、はい、カットしてるはずです。戦うルールとして、盗みながら、倒す、基本的にはね、それをやっていますので、レアだったり通常アイテムだったり、だから一つ一つの戦闘っていうのが多少は時間かかってはいるんですけど、もし見たいという方がいたらの話ですけどね、ぜひパート60.5、それも見ていただきたいですね。ボス戦だけでもね。そしてですね、ちょっと今ここで止まったのは理由があります。この宝箱は何かというと、こういうことなんですよ。トルキーの護符なんですね。で今から戦うトルキー女王というのは進め方っていうのかな、それは、パート35.5でも私作りましたけど、動画、エルモンリーダーと同じですね。何か持ち物を盗まれる、今から戦う敵はトルキー女王ですが、トルキーっていうのがいるんですね。そいつと戦った時に、奴らは盗むんですね。でそれで盗むとトルキー女王と戦う資格が手に入るっていうのかな、そんな感じなんですよ。で、トルキーの護符、これを取って戦って、で勝って戦闘終了しないと、イベントがクリアにならない。普通にアイテムだけ盗まれた場合にはクリアになりません。それはエルモンリーダーと同じで、このトルキーの護符っていうのは、例えばエルモンリーダーで言えばエルモンの王冠と同じ意味合いのことですね。エルモンの王冠を取ってエルモンリーダーと戦い、取り巻きもいますが、そして勝って、いろんなやり取りがあってイベントを終了させるということですね。これも同じ考え方です。今回はじゃあ、エルモンリーダーのエルモンの王冠の代わりは何だって言ったら、このトルッキーの護符なんですよ。こういうのね、アクセサリーだったり、アイテムだったり、そういうのを盗まれる。そして今右側の方に、トルッキーが後ろ向きになってこう逃げてるんですよね。まさに奪い去ったっていう、これ後なんですけど、こういうふうに要するに奪い去られる。でトルッキーの護符も奪い去られる可能性がある。必ず100%一発目で奪われるかどうかまではちょっと覚えてないですけど、トルッキーの護符を持った状態だと、結構高確率で盗まれるかな。で普通の時は持ってるもの、のどれを盗まれるかはちょっとわからない、っていう感じですね。トルキーの護符を盗まれてなくても戦える。だけどイベントはクリアできない。イベントをクリアするにはトルキーの護符を宝箱から取り、そして盗まれるっていう作業をいちいちやらなきゃいけない。そしてトルキーの女王に行き、そして勝つ。そしてイベントをいろいろ見ながら最後にそれはイベントクリアになるということですね。それを今日やっていこうっていうわけなんですが、はい、さっきの動画の続きですね。クリップの続きなんですが、このトルッキーの僕ね、今開けましたよっていう、これクリップなんですよ。これエルモンの王冠ね。これエルモンの王冠は持ったままなんだね。別に返しちゃってもいいと思うんだけどな、必要ないから。欲しがってたんだし。で
そういうふうにパート 35.5 でも言ったと思うんですけどね。さてここでだから取らないで、取らない理由はですね、取らないと、アイテム盗まれた種類、それから数によって強さが変わるんですね。それはエルモンリーダーの時と同じなんですが、まずその 前段階の強さの、トルキー女王と戦うべく今からやります。でそれが終わってから、イベントをクリアするべくもう一回戦います。で今回は、ここに今こういるわけですよ。でこれ左の方こう行くともうボス戦の一歩手前まで行けるんですけどね。まあということでですね、今回はですねエルモンリーダーの時と違って、レベルが低いとっていうのかな、それなりに強いですよ。特にですねトルッキーの呉服を盗まれてない状態で戦おうとすると、結構きついですっていうのを今からやります。強さ的にはエルモンリーダーの時みたいに、エルモンの丘、トルキーの呉服、それを盗まれた、後の方がいろいろ女王っていうのはこれね、こいつね、いろいろやってくるんですよ。いろんな全体の状態異常攻撃、全体魔法攻撃、だったり、あと取り巻きも多少強かったりとか、いろいろ変化があるんですけど、実はですね、その1個前の段階のトルキーの呉服を盗まれていない状態、そしてアイテムをいくつか盗まれている状態、それの方が強いです。エルモンリーダーの時と違って。それをやっていく。下手すると、ちょっとうまく動画的にいかないかもしれないんですが、ちょっとやってみます。どうしてもちょっと動画撮りたかったんでね。それで、今はどういう状態かっていうと、また改めてね、とにかくトルキーの呉服を盗まれてない。だけどアイテムは盗まれてる。アクセサリーは盗まれてないっていうような状態ですね。それがこれです。フレアラーボムで、こういう攻撃アイテムを盗まれちゃうと使われます。たまったもんじゃないですよそして戦闘終了後に戻ってこない。それで何も盗まれてない状態っていうのもあるわけですよ、当然ね。でそれだと今からこれ右下の話すっていうボタンを押しますが、そうするとちょっと言葉が違うんですね。3種類っていうのかな、違う言葉があるんで、それもちょっと動画撮っておきたかったんで、今からそれをちょっと流してみますね。それがこれです。またこれクリップね、これそこのもの、わらわの宮殿で何をしておる。魔物が人語を話したぞ。人語？控えおろう。わらわこそこの地を滑るトルキー族の女王であるぞと。無礼な人間め、我が一族の宝を奪った大罪の身でのうのうとわらわが前に現れるとは。魔物のくせに何言ってんだ。おめえらの宝なんざ知らねえよと。己裁かるか。我が一族の宝にしてわらわの友情の証、トルッキーのうんぬんかんぬんと。己たばかるか。我が一族の宝にしてわらわの友情の証、トルッキーの呉服を知らぬというのかということなんですが、友情の証って何のことだろうなと思っていました。当然それは知るわけないんだけどさ、初見ではね、トルッキーの呉服を知らぬというのか、知らないわけよ。宝箱から取ってもいないし、何も盗まれてはいないんだけども。でもう一回話しかけると、人間よ、何故に我が宮殿に来たのだ。わらわら誇りある一族、必ずやそなたたちから呉服を取り戻す。それまで恐れ震えながら待つがよいと。ちょっと何の話、さっぱりわかんないよ。友情の証と言っていましたね。でもこの遺跡はもう何百年も誰も住んでいないはず。どういうことでしょうかと、いうことでこう消えちゃうわけなんだけどさ、これが何にも盗まれてない状態のことですね。時のやり取りですね。さてと、で今この状態はトルキーの呉服を盗まれていない、ということですね。じゃあやりますが、そうそう、初見でね、ここにパート60で来たんだけど、パート59から古の大破棄は突入してきたんだけどさ、パート60で初めてこの辺回ってたんだけど、ちょっと見返してみたんだけど、こいついなかったんだよね。でね、データ戻っていろいろやってた時にエリアチェンジしなきゃ現れないみたい。だからどっかの扉を出入りしたりして、もう一回ここに来れば今のやり取りが聞けます。その前にもうすでにトルッキーと戦って何かを盗まれちゃってますよという場合はこの状態になるわけですよ。トルッキーの呉服をもし持ってなければね。人間よ、逃げられない。ここも同じかな。
愚かなりこの宮殿に忍び込み盗みを企むとは。あ、同じじゃないよね。同じじゃない、同じじゃない。人間よ逃げられはせぬぞ。愚かなりこの宮殿に忍び込み盗みを企むとは。いや、まだ盗んでないよ。盗んでないんですけどね。偉そうな魔物だな、おい。あ、ごめんなさい、さっきね、覚えてるかな。さっきは3人だったの。我々はね。でも今、セドがいて、こう4人になってるね。そういった違いもあって、なかなか面白いですね。見ろよ、この魔物。俺たちから盗んだものを持ってやがるぜと。それがフレアラボムなんだけど、あらあら、使われたらちょっと厄介だね。まさか使ってくるのかと思ってましたよ。そして案の定使われたということですね。ほうほうほう、人間のものはわらわのもの、女王の力を見よう、人間目と。で戦いが始まると、いうことなんですけどね。失礼しました。ちょっとね、さっきね、先に説明することを忘れてしまったんで、ちょっと今戦う前にまた戻りました。それでね、どういうふうに今回戦っていくかっていうと、まずこのメンバー前回と同じですね。通常者のみで戦う。多分この動画の目次にもくっつけといたと思うんですけど、 Today's メニューみたいな感じで、とにかくお品書きは、通常者5人で戦うっていうこと、それとあとトルタンの一撃で、倒すっていうことですね。それを縛りっていうのが、緩い縛りなのかきつい縛りなのか分かりませんけど、それで戦っていきたいと思っています。もちろんね、この不死者4人を使った方が圧倒的に有利ですが、ちょっとそれでやってみます。でどういうのでいくかっていうと、前回とほぼ同じですけど、トルタンの、威力を目いっぱい上げて、そこまで上げなくても平気なんだけど、それで一撃で倒すっていうことなんですけど、普通の戦うを使います。でやつは、これで倒すんだけどさ、なんでこれにしてるかってまた説明しますが、水がね弱点なのよ。だから、水が入っているもの、流水のリングを作りました。そしてクリティカルアップが入っているものを、欲しかったんですよ。今からやる私の作戦にはクリティカルアップが絶対に必要なので、これがなければこれでもいいっていう感じですね。どうしても欲しいっていうことですね。ちょうど流水のリングが作れたんで、これを使うわけなんですが、で、あとはこれね、アミュレットね、これはトルキ女王1体、それから取り巻き4体、計5体と戦うんですが、取り巻き4体の攻撃をたまに防いでくれるので、これを使います。それから火炎の工夫、実はね、これなんですけど、必ずね一番最初に盗んだものを使ってきます。それはもう 100% そうです。もう何回も戦いましたが、1回もそれは外れたことがない。だから絶対最初に使ってきます。しかもほぼ9割の確率で前衛に使ってきます。なので火炎の護符をつけとけば、こうやってゼロとダメージが必ずこういう風になります。なんですが、あえて、火炎の護符はつけない。なんでかっていうと、どっちにしてもですね、次にねこの攻撃が飛んでくるんですよ。次というかトルキ女王の攻撃なんだけど、これが飛んできて2000の固定ダメージが飛んでくるんですね。だからいくらちょこちょこHP 減っていこうと、結局これでドカーンとやられてしまうので、同じことなんですよ。で今回2戦戦いますってさっき言ったと思うんですけど、2戦目は火炎の護符を最初からつけさせてます。どっちでもいいんだけどね、とりあえず今回はつけない。装備変えるの忘れちゃったりするので、どっちにしても同じことなんでこれにしました。雑魚の攻撃は防げる時があるっていう感じですね。それからねこれね、公園に飛んでくることも稀にあるのでっていう感じね。それからあとこれはマックはねコンブレイクをやつに叩き込みます。弱体化ですね。でも水属性のダメージアップを入れたいので、このレベル6の呪術が必要なんですよ。でマックはレベル34にならないとコンブレイクが使えないので、混合石の樹林、とにかく混合石をここに入れ込んであります。それからこれも言おうか。いろいろ説明してると長くなっちゃうんですけどね、私説明下手なんで。これはね一番最初に手に入るのは、灼熱の鍾乳洞ですね。
まあどこかとか今言わないけど、灼熱の鍾乳洞って、まあこれは、必ずボス戦の時に行くので、そこの宝箱に入ってます。ただし今はもう売ってるっていう感じですね。でこれも後で説明します、まとめてね。でまあこれも説明します後で。でね、これはねすごい意味あって、今見てください。セドね、まあ、レベル36なんだけど、セドは初期レベルが35だから1しか上がってないんだねなぜかね、よっぽどセドを使ってこなかったんだね。それかあれなんですよ、私ボス戦以外はほら全部経験値ほとんど入れてないので、まあ、とにかくこれを使うことによって2002にかろうじてなるんですよ。ほらね、今は1540なんですよ、レベル36だと。でギガントブローチを入れると2002になるということなんですよね。でさっきの、アイテムブラストっていうのは固定ダメージ 2000FF のサボテンダーみたいなもんですね。でエルモンリーダーで言えば、エルモンリーダーも、アイテムブラストを使います。それのマックスの数字が450。まあそれはそれで辛かったですよ、450もね。まあ、450だってさ、それバンバンやられてみてくださいよ。まあ、あっという間に HP 減ってしまうのでね。だけど今回の敵はバーンと跳ね上がって、2000なのでね、もうギガントブローチがあれば1回は耐えられますけど、まあ、とてもじゃないけど一発死してしまうのでね。しかもアイテムブラストは、まあ、ほぼ防げないので、まあ、確実に死んでしまうということですね。なので今のギガントブローチでセドに飛んでくることもあるので、つけさせてます。あとはつけたってどうせ2000以下なんで意味ないので、ちょこちょこセドに飛んでくる時もある。何回も戦ってるとね。そうすると2だけ残りますね。っていう感じだからつけてるっていう感じですね。それでね、やつはね、はい、やつはね今、まあ、ちょっとネタバレみたいになっちゃうんだけどさ、今から戦う敵はこのトルキ女王ね、まあ取り巻きもこういるんだけど、3460、これは、次にもう一回トルキーの呉服を盗まれた状態で戦いに行きますが、2戦目ね、それは、この3460より跳ね上がります。エルモンリーダーみたいにね。まあ、とにかくこういう出来。そしてね、スティールとドロップのアイテムが、2戦目に戦う状態とは違います。でこれね、街道ツールって貴重なものを持ってるんですよ、今の現時点ではね。で前回段丘の岩窟に行きましたが、そこでトレハンメモの情報を仕入れて段丘の岩窟内で街道ツールを12個はもらえます。じゃああと他に街道ツールを手に入れる方法はないのかって言ったらありません。こいつから盗むしかないということなんですよね。それでさっき言ったトロッキーの呉服を盗まれてない状態だと、何度もこいつと戦えます。何でもこいつと戦えるんですが、そのたんびに盗まれてからまた戦いに行く、盗まれてから戦いに行く、ってことを繰り返さなきゃいけないので、ちょっと面倒くさいんでやめました。街道ツールは何に使うかって言ったら、まずこの、イニシアの大廃墟内にいるマニーから盗賊の鍵束を、まあ、盗んで逃げれるのでね、まあいくらでも盗めるんですが、それでハイシーフをまず作る。そしてハイシーフと怪盗ツールが手に入ればハイシーフプラスが手に入る、作れるってことですね。まあそれからまあこう発展していくんだけどさ、ということでここで使うんですよ。で12個は手に入るんで1個は最低でも作れる。1個だけ持ってるってことですね、私。だからこのハイシーフプラスを2個も3個も欲しいという人は、女王と何回も戦うしかない。で私の最もそれをやらなかった理由は、もちろん面倒くさいっていう理由と、もっとそれをやらない理由が一つあって、それは、盗んで逃げることができないんです。盗んで逃げることができないので、必ず経験値が入ってしまうんですね。でそれはもう冗談じゃねえやという感じなんで、過度にレベルを上げないように今までプレイしてきてるのでね、その街道ツールのためにさ、ねえと思ったんで、その作戦はもうやめました。だから経験値なんかいくら手に入ったっていいよって人は、まあ戦ってもいいでしょう。まあとにかく手に入れる手段がそういうふうなことを工程をたどれば、手に入りますよってことですね。何かのアイテムなりアクセサリーなりを、まあ、盗まれてで戦いに行く、
そして、バトルを終了させる、そしてまた盗まれる、そして戦うって言っても、その戦ってる間に盗まなきゃいけないんだけどね、それを12回繰り返せばもう1個作れますけどね、でその、盗むには普通の盗むじゃ、ほぼできないと思ってください。盗むだと盗むというのは、ほとんどね、もう 9.9 割というのかな、透明薬の方に反応しちゃうんですよ、通常アイテムの方に。で、街道ツールっていうのはレアアイテムなので、レアアイテムは普通の盗むじゃほとんど発動しません。 100% 発動しないわけじゃない。だけどもうまず発動しません。なので、ハイシーフとかを使うしかない。使うには作るしかないっていうことなんですよ。だから街道ツール12個は少なくともトライハンメモやれば手に入るんで、段丘の岩窟内で拾う、で最低でも1個作っとけば、安心ですね、ということなんですよ。やっぱりね、ハイシーフとハイシーフプラスじゃちょっと違うんだよね、やっぱね。低確率、中確率、低中低中なのよ。でこっちは高確率ね。私もまだ1個持ってないんだけど、やっぱ違うのよ。で、私諦めた理由っていうのは、これでもうまくいけば手に入るのでね、意外と大変じゃないので、思ったよりはって意味よ。大変なんだけど、思ったよりは大変じゃなかった。なので最悪このハイシーフを駆使して、この先出会う誰かわかんないよ、敵。それで貴重な敵から何かを盗もうと思った時に、このハイシーフとこのなけなしのハイシーフプラス1個、それとこのハイシーフを全員に持たせて、やるってことをするしかないなと思いました。さて、そんな敵なんですよ。じゃあもう一回戦うか。僕だってやれるんだ。さあ、やっていきましょう。何回かやり直してます。しまったな、ヒーリングするの忘れたな、トルタ。いいか。ちょっとさっき何喋ってたっけちょっとうまくいかなくてさ、テイクいくつだこれ。とにかく、トルタンは、次のアイテムブラスト、2ターン目からのアイテムブラスト対策を、この1ターン目で加速します。でそれ何かっていうと、隊列変更。1回ワンターン目でトルタンにアイテムブラストが飛んできますが、まず間違いなくね。そしたら2ターン目は同じやつに飛んでくるって確率が低いので、トルタンを下げます。トルタンだけを。そうするとこの4人になります。この4分の1の誰かになる。で、肌感覚だと両端、そこに飛んでくる確率が高いので、クックとヤンセンを配置しました。なぜクックとヤンセンかっていうと、1ターン目でほとんどもう仕事が終わってしまうので、2ターン目からいなくても大丈夫だから、申し訳ないけどクックとヤンセンには、死んでもらうっていう感じですね。ちょっと申し訳ないんだけど。そして、一応ね、生き返らせないで戦おうと思ってます。でこれは一刻も早く取り巻きを倒してもらいたいので、ヤンセンに。だからヤンセンに栄翔補助、そしてコンブレイクを女王にかけるっていうことですね。これは属性特性 50% の確率でコンブレイクが発動する、どっちかにね。でも今回は特性がなしなので 100% 属性の方に反応する、つまり水属性ダメージアップが 100% 必ずかかるということですね。それからセドは何やるかっていうと、トルタンの強化ですね。いつものケロロンとパワードリンクのコンビで、強化を図っておくというのかな。それからこれは合成魔法を使うんですが、この魔導解明録が大事。イニシエの大廃墟内で初めてレベル3は手に入ります。だからぜひこいつと戦う前には宝箱を開けて魔導解明録を手に入れておいた方がいいですね。でこれでゼアクアラですね、オールアクアラを奴らに叩き込むっていう作業を今からします。合成魔法のこれね。さて、最初フレアラーボム、それがトルタンに、で火炎の護符があれば防げる。そしてこれは負荷効果がついたアミュレットが働きますね。
負荷効果がついた通常攻撃。たまたまかかんないな。あ、かかったね。恐れね。恐れ、麻痺、暗闇、それから目回し、その4つがかかります。最大3つかかるっていうことですね。これがトルダに来るはず。でも執念が入ってるから、HP1 で生き残る。そしてコンブレイクで水属性ダメージをアップさせて、ゼアークアラーで雑魚を一掃する。クリティカル1匹働いたら、ヤンセンはクリティカル率が高いですね。ミンとサラよりもね。さてこれはですね、これでもいいんだがやめとくか。まあちょっと今いろいろ言いたいことがあるんだけど、ちょっといいや。でこれをね、こうして早速倒したいんだけど、一応ね街道通路を盗むってこともこの動画でしたい、この動画で見せたいんだ。だからハイシークっていうかこうつけてるってことですね。1個だけ集めたってしょうがないんだよ。さっき言ったようにもう街道ツール集めないって決めたんで、1個だけ取ってもしょうがないんですけど、動画のためにっていう感じですね。まあ人が見たいかどうかは別としてっていう感じですね。でこれも早速ハイシーフプラスが入っているので、なんとか盗んでもらいたい。戦うで盗むって意味ね。戦うを行うことによって盗むってことね。でこれはまあとりあえずヒールタンクをトルタンに投げて、もう一回執念が働くはずなんだけど、まあここまでしなくていいんだけどさ。あ、ちょっと待てよ。ちょっと待て。ホーリーガードをつけとこう。それで、あ、しまった、そっか、ホーリーガードをつけてしまうとHP が下がってしまうんだ。バッカ野郎。ちょっと待て。自分にかけなきゃいけなくなっちゃったじゃないか。 HP2002 にしなきゃダメなんだよ。ちょっと待て。もう何回もやり直して分かんなくなっちゃったよ。ちょっと待て。計画が狂ったじゃないか。待て、トルダンに飛んでこないよな。これでまず1000回復して、これで1000、まあじゃあこれで2000円回復してもらうか。でこれをこれをトルダンにかけよう。本当はシールですかけたかったんだけど、トルダンのために。全員はもう意味ないんで、2000が固定で飛んできてしまうんで、まあね、まあシールですっていうか、あれを入れれば多少は軽減されるんですよ、光栄はね。あ、こいつが使うとそっか1500になるのか。嘘、あ、そっかそっか、押せる。あ、よし、オッケー、一つ仕事終わった。ほらね、端っこに飛んでくる。そっか、トルタン恐れが入ってたのか。じゃあこれで仕事終わったから流水のリングに変えて、で戦うをして、そしてもうやることないから、一応ねトルタンの一撃でだけで倒したいから、じゃあこれを勇気の果実か、恐れだけだから、恐れだけしかかかってないので、これ暗闇はこれ、麻痺はこれっていうことですね。それから麻痺はアンパラソーで、これは目回しね。そして暗闇、そして恐れだ、これを使う。複数かかってた場合は万能薬の方が早いですね。さてこれは一応クックを回復、一応ほら回復しないっていうことでやってるので、あ、そっか、これまた変えられないのか。仕方ない。まあ食らっても2は残るな。じゃあ防御でいいんだよな。いいんだよな。そしてこれは一応オールシールですをかけるか、なんか間違ってないか、私大丈夫かな。アイテムの方が早いからね。オッケー。よしよし、どうだ。あー、ダメだってか。ダメだってか。
200？ 200しかあれオールシリーズかかってないよな。嘘本当に？まあそれならそれでもいいんだけどさ。さあ次で、じゃあ防御、まあこれね、よし OK、 よし OK、 これだよ、終わった。4900ね。さっき言うの忘れましたね。パワーバングル入れないでケロロンとパワードリンクで今4900ってことですね。まあ3460以上出せれば問題ない。セドでもマックでも確かそれぐらい出せたかな。同じことをやればね。それから SP10 入手ゴールド2200、それは SP2 倍ゴールド2倍が入ってるからっていうことですね。セドが生き残ってるからっていうことですね。でね、さっきねたまたま今うまくいったけど、さっきね何回もやり直したのは、今まずクック死んだでしょ。それからさっきのパーフェクトとクリティカルのが発動しなきゃいけないので、クリティカルは自分の腕で出す。それからあとはクリティカルが発動するのを待つっていう、その2段階あるわけよ。関所が2つあるわけだからなかなか発動しないんだけど、それによってまずクックが死に、ヤンセンが死に、マックが死に、でセドが死にみたいな感じでどんどん外堀を埋められて、そして最後トルタンがノックアウトされちゃったっていう感じだったんですけどね。だから何回か今やり直してるんですよ。これテイク4か3ぐらいかな。あ、そっか。それでセドがレベル37になって見破りの極意か。はいはいはい。でこれでやり取りですね。トルッキーの護符をまだ盗まれてませんけどね。己人間め、わらわの友が必ずや敵を撃ってくれるであろう。覚悟しておれ。友情の証、それからさっきの言葉のね、さっきの言葉の友情の証、それからこの言葉のわらわの友、もうねてっきり取り巻きのことだと思ってた。しかし違ったっていうことなんですよね。まあ言っちゃったんだよね。地に逃げ足の速いやつだぜ。まあいいさ。それより気になること言ってたね。友がなんとかって。そうなんだよね。盗まれたアイテムは全て使われてしまった。これフレアラーボムのことですね。でヒール薬手に入れた。これはフレアラーボムのお詫びかな。わかりませんけど、多分ね。ということなんですよ。このやり取りもだからトルッキーの護符を、取ってからではまた違うのでね、まあこれも聞けてよかったですねっていう感じなんですよ。さて、一旦、ここでまた動画録画ボタンをオフにして、でまた別データでトルッキーの護符を盗まれた状態でやつにまたここに来てね、ここに来て戦います。さてじゃあ一旦ここで違う、はい、すいません、ちょっと動画探してたんだけど、最短2ターンで倒せるんですよ、うまくいけばね。それがうまく取れたんでちょっと見ましょうか。今の私の説明とか全て省いて、まあね、まあやり方はさっきと同じなんだけど、今ならいける。まあこんな感じですよっていうことですね。ちょっと焦ってるんだけどさ、この XBOX のクリップ SDR にすると最大3分まで取れるんですけど3分以内に収めたいと思って焦っちゃってるんだけどさ、なんか手間取ってるんだけどさ、さっきも言ったようにこれ火炎の護符で防げるしバックに来ることもある。これさっきアミュレット働きませんでした。今働いたね。これ恐れかかってますね。おお、武器ガードが働きましたね。最初から持ってるスキルが。そっか、そんなの取れてたんだ。でこれが取れた。もちろんバックにも行きます。でこれね、水属性ダメージアップ、そしてザコを一掃する。またクリティカルが働いたな。右から2番目ですね。2000以上のダメージが入ったら、さてこれで
なんか悩んでんな。もう戦うをおっしゃってますね。あ、ちょっと待てよ、これ流水のリング入ってんのかな。もう最初から入れてあんのか。2ターンで倒すつもりだから。先にねマックが動かないとダメなんだよ。街道ツールを盗むっていうのも見せたいから。まあ2ターンで倒すなら、これ必要ないんだけどね。まあプールとか意味ないですよ。バンドエイド使ったのかわざわざ。これは執念を働かせるためです。よし、これでうまく、いってるんだな、やっぱりな。街道ツール盗んで、そしてこれで終わりと、いうことですね。この積み重ねこそ大事なのだ。これアイテムなしなんだ。マックが先に大体動きますけど、そうじゃない時があって、それで今みたいな動画なかなかクリップっていうかね、うまく収められなかったんだよね。作れなかったっていうか撮れなかったんだよね。まああんな感じです。それでじゃあ一旦ここで録画ボタン切って、でまた次の戦いに備えましょう。今度は一番最初にお見せした宝箱からトルキーの5個を取って、そしてまたわざわざくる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 どっか回って、で雑魚戦でトルキーが出るまで粘って、でトルキーからさらに盗まれて、そしてまたここに来てそして戦う。で今度トルキーの5符を盗まれた状態で戦うので、バトルを終了するとイベントをクリアするっていうことですね。そうするともう二度と盗まれなくもなるし、そして再戦ができなくなるっていうことですね。で今度は街道ツールとかそういうものを一切持ってない、また別のものを持っているっていうことです。だから街道ツールを盗みたいんであれば繰り返しですけど、トルキーの5符を盗まれてない状態で、戦えばいいってことですね。めんどくさいですけどね。そのめんどくささはさっき言ったから言いませんけどということです。では一旦録画ボタンを切ります。はい、戻ってきました。別データです。でですね、ちょっとねレベルがね1ずつ上がってるんですねそれは今戦ったから1個上がったっていうんじゃなくて、マニー戦をやった後にこれ戦ってるんだね。ちょっとねいろいろデータ戻ったりいろいろしてたんで、ちょっと申し訳ないです。まあ別にそんな差はないのでね、それはご容赦ください。でメンバーは同じ、そしてトルタンが前衛、それも同じ。ただですね、今回は盗むってことはもちろんしません。盗む必要がないので、他のメンバーは全部サポートですね。トルタンだったりいろんなサポートで、最初から流水のリングをつけて、そして火炎の5符、まず間違いなくトルタンに飛んでくるのでね、アミュレットに変えてもいいんだけど、まあいいんだけど、同じです。結局だから HP1 にされちゃうのでね。それからあとこんな感じかな。それからコンブレイクね、かけるためにこれこれもいらないんで外してあります。レベル34になれば必要ないってことですね。それから一応アミュレット、雑魚の攻撃が一旦目でクックに飛んでくることもあるので、クック HP が低いのでね、防げるかもしれない。であとフレアラーボムが公園に飛んでくることもあるので、一応これをつけてある。それでさっきの窓解明録、これはなきゃダメなんでっていう感じですね。それであとポイントとしては、セドの魔封じを使います。今度はですねアイテムブラスト一辺倒じゃなくて、最初にアイテムブラストを1ターン目でやつは使いますが、トルキー女王はで、1ターン目で全部雑魚が一掃されるでしょ。そしたら自分一人ぼっちになってからはほぼ9割以上、9.9 割というのかな、魔法攻撃をやってきます。全体異常攻撃、全体魔法攻撃、ゼアクアラ、ゼフレアラ、ゼウィンダ、ゼグランダとか、あと全体異常攻撃はゼパライズ、全員麻痺攻撃ですね。だからそのタイミングを見計らって、今3つだけなんだか知らないけど持ってるんですね。これを3人につけます。ちょっとタイミング見計らって、多分ゼパライズが次飛んでくるかなって時には2人はかかっちゃいますが、最低でもトルタにはかけましょう。アクセサリーをつけましょうか、とは思ってますけどね。さてあとは細かいのは後でいいか。そんな作戦でいきたいと思います。でこの今から A ボタンを押して話しますが、それも言葉が違います。なぜならトルキーの5符を
宝箱から取ってさらにこいつらから盗まれてるからっていうことですね。じゃあ押しましょうか。なんか説明忘れたかな。人間よ逃げられるのは忘れた。あ、これ一緒ね、さっきとね。愚かなりこの宮殿に忍び込み盗みを企むとは。でこっからが違う。何なんだよこのままのわけわかんないこと言いやがって。そして人も違いますね。今度はヤンセンが入ってるのか。さっきもいたっけ。ちょっと覚えてないけど。黙れ。仲間が取り戻したワラーの武具トルキの方のことですね。まあ確かに取り戻したよ。そなたたちの罪の証拠。まあね。物でも書かれ我らが友情の証を見せてやるのじゃ。まあまだわかんない。この時はまだわかんなかった。未だもって友情っていうのは取り巻きのことなんだろうなと。取り巻きとの友情っていうの、まあということなんだろうなと思ってました。これは戦うしかないみたいだね。盗まれたアイテムを使われたらね、たまったもんじゃないみたいなことは今回は言わないんだね。でもまあ絶対使ってくるんですけどね。さてこれで A ボタンを押したら戦いが始まってしまうので一旦ここでまたやり直すかもしれないから一旦ここで、録画ボタンを、オフにします。だからちょっとつながりがね、変な感じになるかもしれませんけどご容赦ください。じゃあ一旦オフ。さあ、まあもちろんこのままなんだけど、じゃあこのまま A ボタンを押しましょう。今ならいける。またクックだったか。さてじゃあ行こうか。さて今度はですね、見守りの極意を手に入れてるんで今度は数字が見れる。こういう感じね。さっき見せたのと同じですね。655も同じ。取り巻きはね、ドロップアイテムとも同じ。ただしこいつが違う。今度はドーンと跳ね上がって4840。そしてそれが今度は魔導士の腕輪になる。このゲームの、特徴としてボス戦とか強敵と戦う時は、無理に盗まなくてもいい。なぜならドロップ率 100% だからということですね。かえって盗まない方がいいかもしれない。なぜならアイテム2倍のスキルを、セドが持っているので、もしかしたらそれが発動して低確率ですけど、超低確率ですけど魔導士の腕輪が2個入るかもしれないっていうことですね。だからとにかく盗まないっていうことですね。1個は絶対手に入るから。それでね、今気づいたかな。さっきはね、あそこに頭のが、これね、こういう頭になってんの。だけど今度はこういう頭になってます。耳とイヤーつけたみたいになってるんだけど、あれがトルッキーの護符なのよ。頭につけてんのが。それで眉間のさ、ちょっと見づらいんだけど、眉間の赤いピューって線みたいなのあるでしょ。あれホーリーガードみたいのつけてんね。それか耳を押さえる紐なのか、分かりませんけど、もしホーリーガードなんだったらもしこいつが瀕死状態でこっちが致命撃を一撃与えた時に HP1 で生き残るのかななんてことも思いました。エルモンリーダーの時はエルモンの王冠ティアラみたいのをつけてましたけど、今回はあれが護符なんだね。だからキョンシーみたいなやつじゃないんだよ、護符って言ってもさ耳みたいなやつね。さてそれをつけてる。かわいいね。エルモンリーダーの方が可愛かったかな。さてと、やることは隊列変更は2ターン目にするんですよ。ちょっとある理由で。これはまず防御。やることないから。それからこれはセドはさっきと同じでトルダンの強化を早速やる。それからこれはコーンブレイクを取る基準。それからこれもさっきと同じですね。さて全部の攻撃がトルダンに来るはず。よしゼロだね。よし OK で状態上が来たな。目回しか。でこれで解除されるか。解除されるのも確率。目回しと睡眠は FF みたいに次の攻撃を食らった時に解除される場合があるから。全部かかんなかったな。解除される場合があるんですよ。ラッキー。暗闇は何もかかんなかったな。これは珍しいな。よし、これでトルダンのはず。そっち嘘でしょ。めったにないよ。逆によかったが見せれて。危ない。栄翔法場が入っててももう一旦後回しになってしまうかもしれなかった。攻撃食らうと。危なかったな。クックだったら死んでたかな。分かんないけど。
さてと、なんだ、もう早速攻撃なんだよな。火炎の5はもういらない。いらなくない。いや、いらないや。ちょっと待って。これ変えた理由は火炎の5をセドにつけたいからなだけです。そしてこうだね。それからセドはね、だから万能薬使ったりだとか目薬使ったりだとかをするはずなんだけど、だったんだけど、何も状態以上にたまたまかからなかったんで、防御かな。じゃない、防御だったらこれの方がいいか。セドとトルダンだけを変えます。違う、ちょっと待て。ちょっと待て。これを火炎の5に変えなきゃダメだ。ゼフレアラーが飛んだと来た時にゼロになるので、違う、これだ。魔封じ。これで、これをやることによって、魔法攻撃を1回だけは防げるので、1回目は防げる。だからゼパライズが飛んできたらラッキーなんだけど、ゼパライズでもゼフレアラーとかでも1回は防げます。属性が魔法なのね。そうだ、危なかった。じゃあこれがこれそうだよな。マックにこれをやらせるんで、いつも、裏でやってる時も。火炎の5ふつけたよな。これやることないんだよ。やることないんだけどね。まあでも魔法攻撃、そうだな。でもごめんなさい、やることあるよ。これをやってもいいし、プールをかければ全体魔法攻撃はゼロにすることできるんで、じゃあまずセドよりもトルダンかな。セドはどっちにしても魔封じかけるから1回は防げるから、トルダンでもいいか。バカ野郎、手離しちゃったよ。今攻撃与えたことによってターンがさらにやつ増えるんですよ。1から2に変わりましたね。でこれが魔封じね。だから2ターン後に飛んでくる魔法攻撃は最低でも1回は防げる。その次からは防げないということですね。でこれで特徴としてね、なんか知んないけど毎ターン攻撃してこないの。親切設計だよね。だからその間に体勢を整えるっていうことですね。なぜそんな風になってるかを予想するとおそらく最初なんていうの、状態上攻撃とかバンバンしてくるでしょ、雑魚。それでさらにとどめでアイテムブラストで死んじゃうじゃないですか、普通は。なのでそうするとまず立て直しに時間がかかるんですよ。だからその立て直しの時間を与えてもらってるみたいな感じかな。なんか親切だよね。で誰だっけ、セドか。じゃあつけてるよな。じゃあ防御でいいや。でこれも防御ね。でこれはプールをずっと、かけ続ける。よし、ダメね。ちょっと気張ってしまった。でもアイテムブラストの時よりはマシ。よし、 OK。これとで、クックが復活するから、何？プールを、かける。全員かけれれば全員ゼロにはできる。魔法攻撃なのね。ゼパライズはダメだけど。来たな。フレアラーか。じゃあどっちにしてもセドは、そして GC も減らない。これね。魔封じね。そうか、魔封じが効いたんだ。ちょっと待って、ボードしてたよ今。グッドでも一応クリティカルが働く。3000ぐらい。でもこれじゃ倒せない。で5017が出ます。1レベル上がったんでね。パワーバンドの足でその一撃で倒したいのよ。今ちょっと思わぬグッドが入ってしまったけど、グッドでさらにクリティカルが入ってしまったけど、これはかけ続けるかな。できればゼパライズにしてもらいたかったんだな、動画的には。ダメだ一応忘れちゃうから、次はやつまだ待ち時間だろうけど、待ち時間っていうかまだ攻撃してこないですけど忘れちゃうから、これと
れからセドもやんなきゃダメだ。替えの5歩を外してもう一回ゼフレアラーが飛んできたとしてもプールが入ってるから防げるはず。そして誰が死んだら困るかって言ったらクックかヤンセンなんだよな。だからアミュレットがアミュレットじゃない、タリスマンだ。あ、そうかこれ、そうかこれを、まあ別に変わんない。これ回避することはないと思うけどたまに。でこれをさ、これをこうだ。そしてプールだ。まだかけてないよな。そしてこれ、これ、まあいいか。あれイエローなんとかは1個クックじゃなくてもいいか。4属性全体魔法攻撃のうち、なんだか知らないけどゼフレアラーが一番飛んできますね。その次にゼアクアラーで、ゼウィンダゼグランダはあんまり飛んでこないけど使ってきますよ。それでさっき 9.9 割のっていうふうに言ったけど、一応アイテムブラストも取り巻き全部倒された後でも使ってくるはず。確か使ってきたことがあった。でもほとんど飛んでこないってことですね。何やったっけ。じゃあ何、そうかじゃあそうかこれだな。じゃあこれでいいや。まあこのターンで無理だけど。しまった。これ終わった。今の位置5017、5019だったか。王家の力甘く見たな。魔導士の腕は2個入らなかったね。ごめんなさい。今分かりましたかね。1とか2ターン1とか2ではなかったね。ってことは次ゼバライズ使ってきたかもしれない。多分使ってきたと思う。そっか。それをお見せしたいから防御してもよかったな。トルタン録画ボタン押す前に考えてたんだけど、まあ倒しちゃいましたね。まあいいか。多分ゼバライズが飛んできました。多分間違いなく。そうするとさっきつけた3人は防げる。けど他のは麻痺にかかってしまう。っていうことです。麻痺ね。麻痺。全体麻痺攻撃。というわけでセドトルタンヤンセンにつけてたんだっけ。だからヤンセンで他のクックとかマックを、麻痺を解除してもいいし、どうせやることないからさ。でも解除しないと防御もできないんだよ。防御すらできなくなるから、ヤンセンにねやってもらってもいいね。セドでもセドの、連続アイテムでマックとクックのかかった麻痺を2人ねワンターンで直してもらうっていうのも手でしたね。アンバラソーでね。で唐草の札、真鍮の鍵、あともう一つ煉獄原石が手に入りませんでしたね。まあいいけど別に。で魔導士の腕輪も2個入る可能性があるってことですね。それでレベル34になったんで6の呪術でレベル6の白黒魔法ってことですね。さてやり取りを見ていきましょ大丈夫かな。
勝利、明日への糧としよう。さっき意外と早く5019っていうかあれが発動したな。まあいいか、長くなっちゃうし動画。己、呉服を取り戻したというのに勝てぬとは、盗んだってことね。わらわたちの友情はこの程度のものであったか、取り巻きのことなのかなとまだ私は思ってました。ちょっと待ってってば、何の話なのかさっぱりだよ。トルッキーの呉服のことを知らぬはずがなかろう。この呉服はかつて我が友情の証として戦友たる呪術師にわらわが手ず、自らってことかなから与えたものじゃ。で、ここでやっと分かったわけよ。取り巻きのことじゃねえのかと。戦友っていうそのね、戦友たる呪術師っていうのがいたんだなと、この古の大廃墟でにね、にいたんだなってことね。だから東方部族の人間ってことになるね、呪術師ね。だけど呪術師ってさ、いろんなこう神秘的ないろんな機械作ったりするじゃん。だからそのトルッキーの呉服っていうのは呪術師が作ったんじゃないんだな。トルッキー族のなんかあれなんだね、呉服なんだね。トルッキーにあげたわけじゃないんだね。あれから数百年にもなるが、呪術師はまだ戻らない。これおそらくね、多分間違ってるかわかんないんだけど、何百年500年ぐらい前に沼良軍と、東方部族の戦いがあったわけよ。赤い森でね。そこにもしかしたら呪術師っていうのが行っちゃったのかもしれない。戦友って文字を見た時そう思ったの。それね、沼良の普通の一般の誰々さんっていう家の本棚に書いてあった。500年前にそういう戦いがあったとかいうのもあったし、それが赤い森に最初メインストーリーで行く時にそういうやり取りがあった。みんなの会話としてね。一族との友情の証、友が軽々しく手放すはずはない。そのならが卑劣にも奪い取ったのであろう。じゃあなぜ宝箱にあるのかってことなんだよね。だからせっかく友にもらったそのトルッキーの呉服、それを身につけずに戦いに行ってしまったのか、せっかく友にもらったものだから、これからね私は戦いに行くけどなくしたり壊されたりしても困るからって言って宝箱にしまってから戦いに行ったのか知らないよ。わからないんだけど、誰かが宝箱に入れたということなんですよね。呪術師だと思うけど、じゃあなぜ入れたのかってことなんだよね。せっかく作ったのにさ、使わずにね行っちゃったのかな。持っていかなかったんだね。だとしたらね、卑劣にも奪い取ったって言われたらさこっちもさ確かにね、数百年前そんなもんもうとっくに、ここはね古の大廃墟っていうぐらいだから、もう東方部族はいないわけよ。このままの遺跡が人々で賑わっていた頃からずっと呪術師が戻ってくるのを待ってたんだね。この部屋から出たことがないみたいなんだよな、こいつ。ちょっと部屋一歩出て周りを見回せばもう崩れかかってるこの大廃墟を見ればね、そして東方部族のやつらが歩ってないわけじゃん。だからあれなんでみんないないのかなって気づかねえのかって思うんだけどさ、とにかくずっと待ってたのよ。魔物の女王よ。これは女王同士の会話だね。あなたの友人は多分もう亡くなっているのです。悲しすぎるこの世界の普通の人々はそう長くは生きられない。東方部族って神秘的なやつらみたいなんだけど、寿命っていうのはやっぱりね、人間と同じなのかな。人間っていうか、嘘じゃわらわをたばかるつもりじゃな。この言い方はさ、エルモンリータと一緒ですね。こういう言い方ね、言い回しというか、嘘じゃないよ。なんだったら部屋から出て遺跡をよく見てごらん。この国が滅んでもう何百年にもなるんだよと。そうなんだよね。誠か。ただね、一つ分かんないのはなぜ沼良軍と戦うことになったかなんだよ。前に動画で言ったと思うんですけど、すごい初期の方に。それもいずれ分かるのかな、サイドストーリーとして。分かんないけどね。
では我が友はもうおらぬのだな。いや、そうかどうかわかんないけど、でも寿命としてはもういないだろうな。その戦いに勝ってたとしても、勝ってたとしてもじゃない、生き残ったとしても。この人間というカタカナもエルモンリーダーの時と一緒ですね。そなたたちを信じよう。我らが人間を恨む理由もなくなった。さらばだ人間よと言ってしまいましたね。数百年の間ずっと帰ってこない相手を待っていたんだ。悲しみがやがて薄れても寂しさは消えない。多分それは人より長く生きる者の宿命なんだろうと。まあ不死者4人はよくご存知なことでしょう、この件についてはね。さあ私たちも先を急ごう。盗まれたアイテムを取り返した。ヒール薬を手に入れた。まあこれはフレアラボムの代わりだろうけど、使われてしまったアイテムはなんか戻らないだっけ。その言葉が今回ないんだね。だからいきなりこのトルキーの国を盗まれた状態で戦ったプレイヤーはなんだ戻ってこねえのかって思う人もいるだろうし、なんでヒール薬もらえんのみたいなそんな安いものをさって思ったかもしれない、ですね。わかりませんけど、まあ攻撃アイテムを盗まれてないとヒール薬もらえないのかどうかまでは私も試してませんけどっていう感じでした。あとはさ、こういうこともあるよね。その戦友さ、実はさちょっと腰抜けてさ戦いに行かず身を隠したのかなとかねわかんないじゃん、もしかしたらねえ、そんなことでさ、それでトルキーの呉服を持っていくのがちょっと忍びなくてね、借り出されたのにもかかわらずね、戦場に赴くこともせずね、逃げ出したとしたらトルキーの呉服せっかくもらってさ、なんかそれ持って逃げるのもなんか悪いじゃん、トルキーの女王に。もしかしたらだよ、さあこれを持ってぜひ戦いにね挑んでくれと、これはとてもご利益がある呉服だからとか言われてたかもしんないじゃん。分かりませんけどね。まあそれを知ることはもう私は二度とないでしょう。おそらくそれの続きのねアンサーのなんかあるわけじゃないだろうから、っていうことでした。こういう戦いでした。でもらったものはこれね、これね、今ちょっと詳しく言えないけど、まあ MP まあまあ上がるよね。取れたんだからわからないけど、例えばこれだったら、結構上がるよ。で今ねこれを、ただ MP が上がるだけのものなんだって思うと思うんだけど、ちょっとね私はねこの上がり方を見てちょっとあることを思いついたんだけど、まあそれはそれをなんか発揮できるような戦いがあったらその時に説明します。今はちょっとうまく言えないんで、まあとにかく結構跳ね上がりますねっていうことね。なかなかね。それからまあね、こういうリダイブプーラが手に入りましたね。これは金剛石の呪話でも使えたから。それからまあなんといってもこれだよね。まあこれもいいんだろうけど、ジャーミングね。あとこの辺も手に入ったね。34になることによってね。でこのジャミング、それから、このコンブレイク、スローン、ファスダー、これを駆使して、ペルソナっていう敵とパート61で戦ってるんで、ぜひ見ていただきたいと思います。それからこのリセットはこの古の大廃墟内の宝箱に入ってます。そこでリセットってものを手に入れられますが、レベル34にならないと使えない。それは全員使えないってことですね。でこのリセットを、使う場面が早速この古の大廃墟のボス戦で使うんですよ。だからそれもうまくできてる。さっきの魔導解明録みたいで、このゲームは前から何回も言ってるけど、いろんなねサブクエの報酬だとか宝箱だとかも全部楽しいね、全部意味のあるもの、くだらないものは一切入ってない今までね。それはまた詳しくまた今度言いますよ。合成素材取ったって合成素材かって言うんじゃないんですよ。そんな単純なもんじゃない。宝箱に入ってる合成素材の数を見れば気づく人は気づくっていう感じですね。それはまた今度説明しましょう。
とにかく今回のパート63は、トルキ女王との戦いでした。以上となります。では今回もご視聴いただきありがとうございました。次回の動画でまたお会いしましょう。ジラティでした。じゃあね。